利家、よう参陣してくれた。俺はおじきとお前に二度救われてんだ。織田に帰参するとき、そして静ヶ岳のとき、二人とも俺を命がけで救ってくれた。んで結局おじきには腹切らせちまった。本当ならおじきを追っかけてくれだ。でもそれだけは絶対やっちゃいけねえ。俺はおじきに生かされた。俺はおじきの分まで生きて戦わなきゃなんねんだ。おじきの思い背負って生きていかなきゃなんねんだ。それに俺にはまだ恩人が残ってる。大切な友が残ってる。だから俺はお前のために戦う。鬼柴田が軍の魂持ってただお前の前の敵を撃つ。そうか、分かった。お前の仁義思う存分貫け。わしと共に新しい世の中作ろうや。ああ、任せとけ秀吉。家康のやつぶっ倒してお前を絶対天下人にしてやんぜ。でよ、作り上げた世の中見せつけてやるんだ。日の元のどっかでぶらついてるもう一人の恩人にな。